皆さんご機嫌いかがでしょうか。11月25日は何の日ということで、今日はプリンの日です。はい、あとはですね、 OL の日とか、あとハイビジョンの日、まあいい笑顔の日とかいうのがあるんですけども、今日はプリンの日についてお話ししたいと思います。なぜですね、今日がプリンの日かというと、プリンを食べると思わずにっこりすることから、25でにっこりの、語呂合わせであることが由来となっております。でプリンの日についてはですね、岡山県岡山市のおはよう乳業株式会社さんによって制定された記念日となります。でおはよう乳業さんはですね、牛乳や飲料や乳飲料ですねであったり、ヨーグルトなどの乳製品の製造販売を行っている会社です。で現在の日本で食べられているプリンは、いわゆるカスタードプディングと呼ばれているもので、まあデザートとして食べられておりますよね。でもともとプリンっていうのは船乗りの非常食として食べられていた歴史がある食べ物だそうです。まあ、日本風で言えばですね、まあ、茶碗蒸しのようなものだったんですけども、これが現在食べられているプリンの原型となり、後には甘い味のカスタードプディングとして日本に伝来したということです。で今日はですね、プリンにちなんだ雑学を2つほど紹介させていただきたいと思います。ですね、カラメルがですね、容器の底にある、まあ、理由なんですけども、プリンというはですね、甘くて苦いカラメルソースがかけられていることが多いと思うんですけども、お店などで食べるプリンはカラメルソースがプリンの上からかけられていますが、市販の容器に入ったプリンは、まあ、底に入っていますよね。で市販のゼリーの蓋を剥がした時に、まあ、ゼリーの汁が飛び散った経験をしたことはないでしょうか。よくね、フルーツが入ったゼリーをピッとこうなると汁がピッて飛びますよね。プリンはですね、容器の蓋を剥がした時にカラメルソースがですね、一番上にあるとピャッて飛び散ってしまうので、あえてそこにカラメルソースを敷くようにしたそうです。ということで、そういう配慮がされてたんですね。実際ですね、プリンを作られたことがある方はお分かりかと思うんですけども、容器の一番底にカラメルソースを入れて、その上からプリン液を入れて蒸すので、まあ、自動的にこうひっくり返して剥がした時に、一番上にカラメルソースがね、乗っかってるっていう状態になるので、まあ、それでなのかなと思ってたんですけども、そういうその飛び散ったりする防ぐっていう、そういうことだったそうです。で製造段階ではですね、蒸す前にプリン液を先に入れて、後からカラメルソースを上に注入するそうなんですけども、カラメルソースの方の比重が重いため、蒸す段階で容器の底へと移動していくそうです。なので最初から製造段階でそこに入れてるっていうわけではないそうですね。はい、まあ、市販のプリンはそういうふうに作られているそうです。はい、で次ですね、プッチンプリンはプリンでないっていう話なんですけど、まあ、皆さんね、まあ、食べられたことあると思うんですけど、まあ、市販で売られてる、まあ、大手頃価格のプリンの中でも、まあ、プッチンプリンは一番有名と言っても過言ではないと思うんですが、まあ、誰もがですね、一度は口にしたことがあるであろうプッチンプリンですが、まあ、実はですね、厳密にはプリンではないっていうことなんですね。まあ、そもそもですね、プリンは卵と牛乳と砂糖などを加えて混ぜ合わせて、それをまあ蒸して熱を加えて固めるっていうのが、まあ正式なレシピとなっております。しかしですね、プッチンプリンはというと、まあ、蒸されているわけでなく、実は寒天などを使って冷やして固めて作っておられるので、まあ、そのため冷やして固めるプッチンプリンは、まあ、どちらかというとプリンというよりは限りなくゼリーに近い食べ物ですということで、なので、まあ、ほとんどプリンというよりはゼリーだっていうことだそうですね。はい、でもまあ美味しいですけどね、プッチンプリンね。はい、いかがでしたでしょうか。私もですね、プリン大好きなんですけど、結構ね、プリンもいろいろと最近たくさん種類があって、まあ、とろっとしたのとか、あと硬い、昔ながらの硬いのとかありますけれども、
私はちょっと固めの方が好きなんですけど、まあ、昔子供の頃はね、もっといっぱい食べたいなと思って、もうでっかいプリンないかなって、大人になったらでっかいプリン食べたいなとかって思ってたら、結構プッチンプリンも巨大なプリンがね、プッチンプリンが出てましたよね。あれきっとなんか私みたいに子供の頃にでっかいの食べたいなって思った方が作ったんちゃうかなと、まあ一瞬ちょっと思ったんですけど、一度ね、私も家でこの巨大プリン作りをしてみたいなと、今日の日を迎えて思いましたんで、またその動画ができたらご紹介したいと思います。はい、いかがでしたでしょうか。今日も最後までご視聴いただきましてありがとうございます。話聞いてみてよかったなとか思われた方、グッドボタン、チャンネル登録していただけると励みになります。はい、今日もですね、皆様にとって素敵な一日になりますように、どうぞご自愛くださいませ。それでは失礼いたします。